人のくしゃみ。実は時速 160km 以上、新幹線並みの速さでしぶきが最大8メートル先まで飛ぶんです。しかも無理に我慢すると鼓膜が破れたり血管が損傷する危険もあるんです。さらに一部の人は強い光を見るとくしゃみが出る光くしゃみ反射。これは遺伝で決まる生理現象なんです。くしゃみって実は体を守るための立派な防御反応。どうでもいい研究室でした。